え、どうも、新宿アボイ金木です。石田です。新宿アボイの中年の市長でございます。はい、お願いします。お願いします。ちょっとお茶飲んでいいですか。なるほど。いや、ちょっと喉がちって。そういえばさ、この間金木さんの笑い声アップしたっていう話したじゃないですか。はい、俺、去年の誕生日になんか撮った動画いつアップされるんですか。なんか撮らされるだけ撮らされた記憶があるんですけど。なんか言う。私が誕生日の時は伊沢さんがプレゼントをしてくれるっていう動画ね。はいはいはい。それはもうアップされて、ね、アップしてだいぶ前に。じゃあ逆に伊沢さん誕生日の時にもプレゼント企画の動画撮りましょうって撮りましたよね。撮りましたよね。ええ。あれいつ撮りました？6月じゃないですか。6月ですよね、誕生日で。誕生日なんで、はい。じゃああと3ヶ月後ですね。今年の誕生日に出しアップするってことですか、はい、去年撮ったやつを。去年、これ去年撮ってますっつって。そういう、いや、そういうシステムじゃないんですけど。あ、いや、全然いいんですけど、別に。あのね、編集はね、6、7割ぐらいはね、やってるんですよ。7割で。はい。でね、ちょっと、そっから止まっちゃって、ああ、はいはい、で、あ、今度やろうって、ちょっといろいろね立て込んでね、うん、そうそう、身内に3月になっちゃいまして、ああ、いや、もうここまで来たらもう1年後の方がいいんじゃないかって今思ってる。逆にもういいんじゃないですか。いやいや、それはそれもったいないですから。ああ、そうですか、うん、せっかく撮ったもの、うん、じゃあ、いや、データはちゃんとありますよ。データはあるんですか。ちゃんとあります、あります、それは、はい、入ってますから。あ、そうですね。なんかちょっと大変なのかなと思って、その合わせるのがね、なんか2画面で撮ってたじゃないですか。2画面じゃなかったっけ。いや、2画面じゃないですよ、あれは。あ、正面だけだった、はい、正面だけで、はい。いや、全然、いや、いや、アップはします、確実に。あ、するの。そのつもりではいますよ。あ、いいな。なんで、もうここまで来たらもう6月に伊沢さんの誕生日プレゼント企画っつって、ただ撮ったのは1年前です。そうか。まあでもあれだもんな、今年3月のやつやってないもんね、金木の誕生日で。ああ、今年の分はやってないですね。まあまだ僕18です。あれ、あ、まあ過ぎてないのか。まだ過ぎてないですか。まあ誕生日来てないです。あ、そうか、はい、もう終わったと思ってたの。終わってないです、僕は3月18の。じゃあいいか。いや、いいかって、終わってないんだったらいいでしょ。いやいや、終わってたらまあいいかは分かるけど、もう終わってないんだから。ああ、なんか聞きレモンティーみたいなやつを撮らされましたよね。撮らされた。あ、それもね、それはやりますよ。それやる。うん、あの誕生日、伊沢さんの誕生日企画動画よりレモンティーの方先出しますから。あ、そうですか。え、あ、だいぶ後に撮ったやつ。あ、そうですか、はい、あ。それは大丈夫です。あ、そうなんですか。はい、ちょっと立て込んでたんで。あ、まあ、あの、はい、雪だるまの動画作ったりとか、ちょっと。あ、そんなやつなんですか。あ、それはちょっとね、あの金木観光の方にアップしてるの。それは大変です。それちょっとね、忙しいとね、旭川市のあれなんで、はい、確かに動画編集は大変だもんね、やっぱ。動画編集はね、まだ慣れましたけどね。だってコロナ入ったら、だから2020年でしょ、はい、あそこで初めてその YouTube をやりましょう、うん、まあ新宿アボイチャンネル作ってっつって、うん、なんかネタをね、素材を撮って、はいはい、で、なんかそれで各々の編集で同じネタ動画だけど、うん、素材は一緒だけど、うん、はい、編集が金京バージョン、石田バージョンっていう、はいはい、だったじゃん、はい、だからそれが初めての動画編集っていうものだから、なんかアプリとかなんかいろいろやってるんですけど、分かんなくて、で、笑い、だから俺は無理くり笑い声を入れて、いや、ここでこんなウケねえだろうみたいな、なんかあえてね、そうやったんだけどさ、結構大変だったので、音量調整とかもどうやっていいのか分かんなくてさ、だからもう多分ね、今見たら、そう、今だともちろんうまくできるのかな、なんだけどさ、やっぱ成長してんだな。いや、だって3日4日、じゃあそんだけ、まあ、いや、それだけ時間かかったよ、あれ。それだけ開けてたらさ、うん、誕生日企画もさ、前半編集甘いけど後半めっちゃうまくなってるみたいな感じになるってことじゃない。6割7割とかでストップしてるってことは。いや、でもね、そこはね、そっからだって今の技術を駆使して急に、いや、そこは多分変わんないですね。変わんない、ええ、そのあたりの時はもうなんとなく慣れてきたけど、じゃあその、手間が、手間というか、あの順番、あ、まず
映像から編集してそういうテロップ入れるんだったらあととか、なんか、ね、手順、そういうのが、まあ、まあ整理できるようになったとか、ね、そうもう最初のやつはえなんでこの文字入れてんの消えてんだとか、なんかいろいろあったんですよ。そうなんですね。はい、もうそれでやっとこさ作ってさ、そうそしたらあの笑い声いらねえとかさ、コメントがなんかで俺ちょっと一応謝罪入れたの、いやあのあえてやったんですけど、あんまり皆さんお気に召さないようなのですいませんみたいな、なんか一応お詫びも書いてます。なるほど。でも一番最初の動画だからやっぱり一番見てるんだよね。うん、そう純粋なネタ動画の方がやっぱり見るんだなとは思いますね。なるほどね。そうまあでも、まあ、誕生日はじゃあ3ヶ月後あと6月過ぎに出るということですね。そうですね。だから2本立てでいくかもわかんないですよね。2本立て2021年バージョンと2022年バージョン、あ伊沢さんの誕生日企画をもう同時配信、同時に2本立てだ。東映映画祭り、いやそう、新宿カウボーイチャンネル祭りですよ。日本立てで、同時上映です。同時上映。そうですか。あるかもがないですね。ちょっと気になっちゃうんで今。誕生日の動画は、動画撮ります？いや、いいんじゃないですか。金行けもらうでしょ。はい。いいんじゃないですか。いらないですか。あ、本当ですか。じゃあ、誕生日マラソンとかにする。金行けに、GoPro を自分で買って、頭つけてもらって、金行けの誕生日10何日でしたっけ18日、年越しマラソンにしようかで撮ってもらって、 GoPro 買うんだよ俺。いやなんか他ないっすか。年越しマラソン、金木を誕生日年越しマラソン、いや金木はもう一人で撮って走って、24時間、いやいや、なんかこんな言われて断るの申し訳ないけど、いや、ちょっと嫌です。じゃあまあ、また、じゃあちょっとおいおい考えましょう。やるならね。すいませんね。じゃあまあ、もしかしたらあるかもわかんないんで。ありがとうございました。ありがとうございました。